のホームパーティーに来てくれてありがとう。とっても嬉しいぞ。ちょっと沖縄を思い出しちゃった。あっちはクリスマスもあったかくてアイス食べたいくらいなんだ。このうちもすっごくあったかいね。さあ乾杯。料理もどんどん食べてね。全員乗った？プレゼントもオッケー？じゃあ行こうか。メリークリスマス！この衣装、何度見ても最高だぞ。着るだけですっかりクリスマス気分さ。こういうの欲しかったな。サンタの雰囲気だけじゃなくてクリスマスツリーっぽいデコレーションもなんだかおしゃれだし。それでね、プロデューサー、お願いがあるんだけど、一晩だけでいいからこの衣装うちに持って帰っちゃダメかな。うちで着たくて。うん、せっかくのサンタっぽい衣装だからさ、プレゼントをあげるときにいいと思って。もちろんハムゾーや犬見たちみだぞ。みんなに一つずつ用意してるんだ。ありがとう。汚さないように気をつけるね。みんなプレゼント喜んでくれるかな。早く渡したいぞ。新しいおもちゃに新品のケージ、お出かけ用のキャリーバッグとか。そうかな。え、何言ってるの？自分はとっくにもらったぞ。最高にとっておきのプレゼント。すっごく可愛い衣装、ありがとう。大事にするね、プロデューサー。プロデューサー見て、雪、雪だぞ。冷たくて気持ちいいし、綺麗さ。これくらいへっちゃらだぞ。ハムゾーや犬見たちもいつもより元気なくらいさ。おーい、みんな、これから撮影なんだからおとなしくしなきゃダメだぞ。あ、うん、お客さんが来た時はおとなしくしてって言ってあるからね。今日のハムゾーたちもここに着くまではすっごくおとなしかったでしょ。うんうん、プロデューサーもそう思う。みんな自分の自慢の家族さ。
え、本当に？自分も実はもうちょっと遊びたかったり、雪合戦とか、あとスキーにスノボもやりたい。ねえ、少し滑ってきちゃダメかな？そうだよね。でもやっぱり雪遊びはしたいぞ。あ、そうだ、ソリ、今日の撮影は大きなソリに乗るんだよね。練習していい？やったー！よし、みんな集まれ！全員でてっぺんからふもとまで大滑降だ！大丈夫だってプロデューサー、自分わかってるってば。さあ、坂の上まで一気に押すんだぞ。着いたらみんな乗り込んで出発さ。